個取ってさ、これを取ってここにだって言われる。いつももう乾かす段階ではここを開けないように。ダメだこりゃ薄すぎる。こんな感じ？はい。いいですかね。いや。ここに置いときますね。欲しいね。池はいるよね。また忘れちゃった。もう一個置きました。はい、お尻の後ろ。はい。